英語にはですね、ブロンドジョークと同じように、お前の母ちゃんジョーク、Your mom joke というのがあるんですね。お前の母ちゃんは年寄りだ。お前の母ちゃんは太ってる。お前の母ちゃんはブスだ。お前の母ちゃんはバカだ。なぜなら何何何と続くんです。どんなのがあるかちょっと聞いてみてください。お前の母ちゃん年寄りだ。若い時はレインボー、虹まで白黒だった。お前の母ちゃん大食いだ。一食抜くと株価が下がる。お前の母ちゃん太ってる。ベルトが赤道サイズだ。お前の母ちゃん太ってる。テレビの前を通り過ぎると、3話終わってた。3エピソード終わってた。お前の母ちゃんバカだ。スイートドリームズ、甘い夢を見るためにベッドに砂糖をまいた。お前の母ちゃんブスだ。ブーメランを投げると、ブーメランは帰ってくるのを拒否した。お前の母ちゃんブスだ。ゴミ収集車も持ってかない。お前の母ちゃんブスだ。鏡を覗くと映った映像が隠れた。お前の母ちゃんブスだ。玉ねぎも泣かせる。お前の母ちゃん太ってる。おならをすると、アルゴアが地球温暖化で訴えに来る。こんなのがあるんですね。他にもたくさんあるんです。わかりにくいものもありました。子供は普通こんなこと言わないだろうと思うんですけども、なんか他に聞いたのがあったら教えてください。